上運動食ブータニッピーようこそ。さて本日の動画はこちら。ではごゆっくりお楽しみください。こちらファミリーマート2種類のトルティーヤ、豚生姜焼きとスモークハムを食べられる。生姜焼きも鮮やかな色ですし、スモークハムもピンクの色が美味しそうですね。スモークが燻製なのかな、どう違うんだろう。それでは、チャンネル登録よろしくお願いします。豚生姜焼きの方からいただきます。トルティーヤの生地はいつも通りもちもちで、野菜もシャキシャキしてて美味しかったですね。で、中身についてですが、どちらかといえばハムの方がより強く味や食感を感じられた気がして美味しかったですね。豚生姜焼きはちょっと、生姜が周囲の野菜やマヨネーズに負けてるかなという部分があって残念でしたね。書いてあるのでもうちょっと主張しても良かったのではないかなとも思います。というわけで全体としてはこちらの点数とさせていただきます。ただもしスモークハムだけだったらこちらになりましたね。というわけでご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演武終焉。お楽しみいただけましたか。もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。